皆さんこんにちは、山口です。はい、今日はですね9月27日火曜日、ただいま現在22時ということでですね、モンストコレクション第3弾がやってきております。で、僕がですねなぜこれを今急にやりだしたかというと、この前この間ね、読みが来てたじゃないですか、爆絶の読みで、宮本武蔵がすっごい欲しくなってですね、で、まあ、真田幸村は持ってるんですけど、ワールドもシンドバットも持ってないと。で、まあ第一希望は宮本武蔵なんですけれども、まあ、ワールドでもシンドバットでも出てくれるとすごい嬉しいなということで、モンコレ第3弾ですね、引いていきたいと思います。いきます、早速。はい、金玉ね、10連ガチャいきます。金玉確定、金玉じゃない、金卵ね、金卵確定。さあ来た、引っ張れ、いきますよ。ストライクショット、ストライクショット、言ったぞ、何が出る、言ったぞ、マジで言ったぞ、初めて聞いたぞ。来た、おお、これってハンターキング？違う、なんか見たことないから分からんけど、なんかパッと見ハンターキングっぽいけど。続き、止まれ、止まらない。はい、ということでハンターキングが出ました。覇者の塔のね38階で使えるハンターキング、いや、まあ、まあ、なんでしょう、まあ、第一希望は宮本武蔵でしたけど、ハンターキングが出たっていうのと、ストライクショットが効けたというところでですね、多少満足はしております。はい、というわけで、僕のモンコレ第3弾10連ガチャね、これで終わりたいと思います。なんかサクッとね終わっちゃった感じですけども、もう特に長くダラダラ話す気はないんで、こんな感じでストライクショットも効けたし、はい、終わりたいと思います。ダメだ、やっぱり我慢できない。ですね、15分ほど、悩んだんですけれども、やっぱりね、ハンターキングも非常に嬉しいんですけれども、我慢できなくて、もう1回だけっていうか、まあ、それでも十分なんですけど、もう10連したいと思います。今オーブね見てもらったら分かるように120個残ってるじゃないですか。なんか10連、まあまた2回できるんですよ。で、僕もう10連は、こっちのねマベツムコラボのスパイダーマンがどうしても欲しくて、マベツムコラボに10連、突っ込もうと思ってたんですけども、やっぱり我慢できない、宮本武蔵が欲しい。というわけで、一旦終わろうとしたにもかかわらず、もう一回ねモンコレ第3弾10連引いて、で、まあ、オーブ70個残るんですけども、その状態で、終了と。もうマベツムコラボはね、もうこれで僕はもう終わりです。アイアンマンだけ出たっていう状態で、キャプテンアメリカとスパイダーマンは出なかったですけども、まあこれでね、しばらくガチャはしないと、オーブ置いておくと。なんか次のね、またなんか欲しいやつが来た時のために70個は置いておきます。さあ、早速ね、じゃあ10連もう一度10連やっていきたいと思います。さっきねストライクショット言いましたからね。さあ、金卵確定10連ガチャいきます。ガチャル、残念、確定は来なかった。さあ行きますよ、引っ張ります、引っ張って離す、何も言わなかった、何も言わなかった、止まれ止まれ、とりあえず宮本武蔵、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 真田、おお、シンドバット、てかやばくないこれ、宮本武蔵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 、本当かい、真田幸村、真田幸村、シンドバット、シンドバット、
ブルルルルー福田くん、なんということをしてくれたんだね君。本当かい。はい、というわけでね、なんと、20連して星56が5体出ました。いやちょっとびっくりした。しかもね、真田幸村はまあ持ってるんで、2体目3体目っていう感じになってしまったんですけども、シンドバットも2体出るっていう、これすごいな。取得順にしてね、今、見ました。ハンターキングがいて、はい、で真田幸村、はい、真田幸村で、シンドバット、シンドバットと、はい、20連中星56が5体ということで、すごいことになってしまいましたね。なんかね、宮本武蔵は1体も出なかったものの、まあまあ、なんでしょう、まあ悪くはなかったかなと。本当なら、僕ね、このモンコレ対象キャラクターで一番欲しかったというか、この中で欲しかったのは、まずチャチャで、ロキで、イージスで、宮本武蔵で、まあラーかな、この5体が欲しかったんですよ。で、その5体はね、残念ながら1体も出てくれなかったんですけど、まあでも持ってなかったハンターキングとシンドバッドが出たし、まあ、真田幸村もね、重心化してすごい強いキャラクターなんで、まあ、重心化するのちょっと大変ですけど、まさかね、3体も被るというか、まあ、びっくりしました。はい、というわけでね、さすがにこれで本当に終わりたいと思いますので、皆さんもよかったらモンコレ第3弾引いてみてください。ありがとうございました。さよなら。ごちそうさまでした。